こんにちは、あきかです。今日もインドからお届けします。今日はですね、ハイヤーセルフについてお話ししたいと思います。高次元のエネルギーとかに触れるといいよね。私もね、最近常にハイヤーセルフを意識して毎日過ごしてるんですけど、ハイヤーセルフにつながってる状態とか、ハイヤーセルフの波動とかってさ、やっぱり安心ほっとするリラックス、好きなことをやる、無になるっていうさ、これなんですよね。最近本当にぼーっとしたりさ、リラックスみんなちょっと静かに、ぼーっとしたりとか、いつものことなんですけど、いつも通りやってんじゃないですか。やっててやっぱり改めて、それでチャネリングもね、さっきちょっとやったりしてて、やっぱり同じだなっていう、同じ波動なんだよね。だから安心ほっとする、リラックス、好き、安心ほっとする、ぼーっとするってやつね。それは要はもうさ、高次元の波動なんですよ。安心してる時ってすごいよね。すごくないですか？ハイヤーセルフにつながってる波動と同じ波動なんだよね、安心してる時って。だったらさ、もうさ、この安心してればいいんですよ、やっぱり。ハイヤーセルフにつながりますって言って、ハイヤーセルフにつながった時に、高次元からのエネルギーが、いつも自分のハイヤーセルフっていうのはつながってるから、別にわざわざつながりますって言わなくてもやっぱつながってるんだけど、なんかゴミがついてる。だけどやっぱりつながりますっていうと、つながってエネルギーが降りてくるじゃない。で降りてきた時のやめて、なんでじゃあOK、サンキューソーマッチね。はいはい。ちょっとみんなで映りたくてしょうがないね今日は。全然。そう、ママの前で遊びたいだけ。遊びたいだけ。とにかくハイヤーセルフにつながりますって言って高次元のエネルギーが流れてくるじゃない。この流れてきた時の波動だよね、エネルギー。要はチャネリングってさ、つながったもうどこにつながるって意図した後に波動が流れてくる、エネルギーが流れてくるから、そのエネルギーを感じたものを言葉にしていくみたいな感じなんだけど、そうそれがさ、そう同じなんだよね、ハイヤーセルフと。だからぼーっとした時の波動がやっぱ一緒だと思って、すごいよね。だったら本当に安心してればいいっていう話なんですよ、今日の話はね。だから逆に言ったら、安心ほっとする、リラックス、好きなことをやる、無になる以外のものはやっぱりハイヤーからずれる、高次元のエネルギーからずれる、やっぱ宇宙からずれるっていうことなんだよね。そう、大体やっぱり頑張っちゃうとかさ、何かしなければとかさ、枠みたいな、そういう時っていうのは大体もう波動が乱れてたりするから、まずはもう本当波動を整えること。もうこれがだから波動を整えるっていうのは高次元とつながるっていうことなんですよね。そういうふうに考えると、この波動を整えることの大事さっていうのに気がつくんじゃないかなと思って、今日はオーダーじゃない、今日はそれで髪の毛ね、今日サドゥスタイルにしてる。このスタイル好きなんだけど、髪が短くてね、いいの？もうちょっと黙ってくれるし、そんな感じですね。今日は外野が多いね。そう。あとね、やっぱり今日さ、私チャネリング動画講座やってて、通信講座みたいなのやってるんですけど、結構質問が溜まってたから今一気に送ったんですけど、やっぱね、人に聞いてもらってもいいんだけど、やっぱり自分で考える癖もつけた方がいいよね。自分で考えて、で本当に分かんないとこ聞くとか、あとはなんていうのかな、やっぱり実践、どんどん実践していくっていうのが大事だと思うね。今までさ、私が講座やってたりとか、今、やっぱり活躍してる人っていうのは質問もしてくるんだけど、本当に自分でね、トライアンドエラーっていうのかな、やっぱり例えば
私が言ったことを何回もこう自分で実践したりとか、自分でやっぱりある程度考えて本当にちょっと分かんないところを聞いてくるみたいな感じでやってるから、要はその進みが早いんだと思うんだけど、結構こうやっぱり地球に住んでると人に聞く癖っていうのがついてたりするんですよね。ね、スリ君ちょっとお願いだから本当に静かにして、今日はちょっとやりすぎ。あれバナ落ち？バナ落ちね、赤ちゃんがいるんで、ちょっとねみんなに見せてあげようかな。ちょっと待ってくださいね。バナって言って、バナできや。バナ、でもチンチンが見えちゃう。どうしよう。チンチン見えちゃう。バナ。バナ。バナ。見えますか？ダメ。いつ生まれたっけ？5년 전 말이야? 5년 전 말이야? おしっこした。ちょっと待って、すごい。ちょっと待って、おしっこがすごい飛んじゃった。ごめん。そう、いつだっけな、7月だったっけな。7月ぐらいに生まれて、7月いつだっけ？今何月だっけ？2 monthsぐらいね。2ヶ月ぐらい。おしっこしちゃった。可愛いよね。すごいね、赤ちゃんとかやっぱり気が合うんだよね。すごいね、こうインスピレーションで話したりして超可愛い。で、何だったっけ、何の話して、ごめんなさいね。そう、とにかくやっぱりね、そう自分でやっぱり考えて、ある程度のところもちょっと本当にやめて。あんたちょっと今日本当しつこい。最近しつこいんだよな、子供たちが。そう構ってほしいオーラがすごい。お願い本当にそうこんな感じで、だから、自分でねやっぱり考えるっていうのは結構大事かもしれないね。トライアンドエラーでね、どんどんこう自分で自立だな。人に聞くっていう癖がさあるっていうのはいいんだよ。講座の中で聞いていただいてもいいんだけど、そう自分で考えて分かんないところを調べるとかさ、そう人に要はさ、自分の意見が言えなくて、今までさ、要は地球ってこう自分の意見っていうのをさ否定されたりしてきたじゃないですか。正しいこと言っててさダメとか言われたりするから、どうしてもなんか自分の意見に自信が持てなかったりして、ついつい人に聞いてから行動したりとか、こんなんでいいのかなみたいな、なんか大丈夫かなっていうさ、なんか余計な心配とかしちゃうんですよね。これが地球的な感じだと思うんだけど、これからは本当に自分の感覚を信じてやっていくみたいな感じが大事だよね。だからね、たまにね、なんかね、いろんな質問、私はそれに対しては答えないんだけど、なんていうのかな、例えば宇宙人が自分の中に入ってきた気がしたんだけど、これはどういうことですかみたいに言ってくる人いるんだけど、これに対して私がどういうふうに答えてるかっていうと、分かりませんなんですよね。分かんないんですよ。そんなこと私も体験したことないし、要は自分にしか分かんない、自分と自分の直感とか感覚でしか分かんないっていうことなんですね。それをやっぱりこう、だから私とかだとそういうの分かんのかなと思って結構質問してくる人いるんだよね。あとなんかヒーリングについてのこととか、私ヒーリングとそんなに得意じゃないから分かんない、やっぱ分かんないものは分かんないっていうし、そのなんか結局大体その質問してくる人っていうのはもうね、答えが出てたり感覚で分かってるんだけど、なんか聞く癖がついてんのかなと思うのね。そうだから聞いてくるのかなと思うから、自分のでも感覚で分かってるっていうことが多いですよね。そんな感じで見てるって感じかな。自分とやっぱりこうハイヤーセルフなんだよね。これからは今まで誰かに相談してたことをやっぱりこう高次元の自分自身も自分ですからね。ハイヤーセルフって、自分そのものなわけだから、遠慮なく自分に聞くんですよね。これ何とか、どうすればいいみたいな。
言うと大体よく頑張ってるよとかさ、いいよそのまんまでとかさ、そんな感じで教えてくれるから、それに対して、自分がいいんだなっていうのを確信を持っていくみたいな感じで進んでいけばいいと思うのね。でこれをだから人に聞いたりすると、要はね、人っていうのは何とでも言うんだよね。本当にさ、正しいことが間違えてるっていう人もいるわけだし、なんていうのかな、この人は絶対いい答えくれると思ってても全然違う答えを言ってる可能性もあるわけだから、自分の感覚の方が合ってるってことなんですね。そう、ここはやっぱりさ、なんていうのかな、信じて進む時だから今ね。そうだから自分やっぱりハイヤーセルフにつながるっていうのはすごい大事だと思いますね。でつながってる感覚っていうのは本当にこの自分がほっとしてる時、安心してる時、私だったら本当にもうぼーっとですよね。ヤギですよ、ヤギ子ですよ。ヤギ子になってる時がもうぼーっとしてる時だから、その時はもう本当ハイヤーセルフになってんだなと思うのね。同じ波動なんですよね。そうだからハイヤーにつながる感覚が分かんないっていう人は安心できないっていう人いないわけだから、安心する感覚、もう見ざる聞かざる言わざるみたいにしてるからね。感覚分かんない、聞こえない、感じられない、見えないみたいな、たまにいるんだけど、もうそういう人はまず安心、自分の波動が乱れてるとかさ、やっぱり思考が強いっていうところだから、もうこういう方こそいっぱいワークが必要ってことですね。チャネリングっていうのは要はすごい簡単なんですよ。簡単だから、その感覚を信じられるところまでやっぱ持ってかないとダメなのね。自分の思考とかが強ければ、要は合ってるのにね、なんかこう触ってさ、なんか触られた気がするっていうさ、なんかねチャネリングしてる時にこう触った気がする、いや私の思考だ、違うんじゃないかみたいな感じでやっぱやっちゃうと思うんだけど、これが要はその自分の感覚が合ってるっていうのをただ認められればいいんだけど、認められない、そのなんていうのかな、地球の観念が入ってるってことだから、ここをもうガンガン取るってことなんですよね、思考に関して。そう、あとはその感覚を信じる、自分の感覚を信じる、感覚を研ぎ澄ましていくっていうのかな。だから最初にさ、やっぱりチャネリングとか始めたばっかりの時に、あとヒーリングでもいいんだけどね、こういうスピリチュアルなことを始めたばっかりの時に全然練習してなくて、やっぱり感覚はわからないんですよ。わかんないから何回も繰り返して、でこれはハイヤーの声なのか思考なのかみたいなところでよく質問来たりするんだけど、もうね、ほんとジャッジ入れないっていうのが大事だね。全部合ってるっていうことが前提でやっていく世界になっていくんですね。そうだからこれはさ、結局チャネリングだけじゃなくて全てに応用ができるというか、全部私の感覚合ってたんだっていうところの全工程自分のことできるようになってくるっていう感じだから、本当に素晴らしいことなんだよね、チャネリングって。私もそう、これなんかそういうさ、やっぱスピリチュアルなことって感覚だから、感覚をやっぱり肯定していくことなんですよね。そうってことは自分を肯定していくことになってくるわけだから、なんかすごいこう、なんていうのかな、本当に自分が解放されていくなっていう感じです。でハイヤーセルフのさ、この安心する波動がハイヤーセルフって言いましたけど、このね、安心していたり、ハイヤーセルフにつながると思って高次元のエネルギーが流れてくる、これ一緒ですけど、このエネルギーをね、自分が要は浴びていると、いつもここにいるとすごい浄化されるんですよ。すごい手放しされていくんですよ。もうね、自分の無意識な部分がいっぱいこうね、なんていうのかな、わんさか浄化されてね、こう蒸発していくような感じになるから、私はもう本当に常にこの状態でいるように心がけてるんですよね。だからこの状態で安心してる状態を常に心がけるってことは、やっぱり日常安心できるような時間を取るとかさ、意識的にやっぱりやってるんですよね。そう好きだからやってんだけど、これがやっぱりさ、自分の現実を良くすることでもあるし、自分自身のなんていうのかな、叶えたい願望とか、なんかそういうものも叶っていく、これが波動ですから、これが宇宙と同調してる波動だからね。だから全然難しいことではないんですよ。もうね、私はその動画の中で言ってることはもう全部いつも一緒でしょ。もう耳にタコだよね耳タコだと思うんですけど、これだけが大事なんで、私はこれだけを実践してるってことなんですよね。
で結構やっぱり拡大してるじゃないですか。もう前から見ていただいてる方は分かると思うんだけど、これが要はもともと私たちのハイヤーセルフの力なんですよ。これが本当に私たちの力、宇宙の力を使ってるだけだから、ハイヤーセルフと共に共同創造してる、高次元と共に共同創造してるだけだから、誰でもそんなことはできるし、豊かになることもできるしっていう感じなんですよね。分かったかなそうとにかくね、やっぱり自分の感覚、自分だけだよね。結局さ、幻想ってこんなにたくさんいるよ。今あっちにもさ、あんなにたくさんいるけど、もう幻想だからね。いるけどいないじゃないけど、親父もトゥトゥバイナって言うんだけど、トゥトゥバイナも、とってもいい人だけど、見えてる現実はそんなに意味がないし、なんだろう、人っていう形になっているけど、その人がどういうふうに私に対して接してくるかっていうのは、以前の私の波動が映し出すっていうことなんだよね。だから全部やっぱり自分でやってますから、そのあたりのところは本当にやっぱり現実を作ってるのは自分だし、やるべきことっていうのは自分自身を整えること、自分の内側を見ること、やっぱり自分自身なんですよ。自分の方を見る、自分自身のことをやる。そう、このね、やっぱり統合、今日ねちょっとメールの中でね話してたんだけど、やっぱり自己統合が大事だねって、もうそこに行き着くんだよね。これは本当に自己統合っていうのはブロック解除とか統合のワークをどんどんやって本来の自分になるっていうことなんですよ。安心ほっとする、リラックスすればいいっていうことなんだね。すーちゃん買ったね。ちょっとしね、そう、ここの辺りを自己統合していけば、要はもう全部が良くなっちゃうから、例えば恋愛とか結婚とかね、仕事とかお金とか家族とか、自分の自己統合がちゃんとできてないと、要はもう現実にさ翻弄されちゃうんだよね。やっぱこの現実の中に入っちゃって、このストーリーの中だよね。自分が満たされてれば、自分がほっとしたり安心したりハイヤーとつながってる状態でいれば、要はもうこの現実、自分が満たされてるからあんまりその現実に入らなくなってくるんだけど、満たされてないと、要は見えてる世界の方に自分が入り込んじゃうと、どんなものもだよね。だからどうしてもそっちに依存してしまったりとか、見えてる世界に依存してしまったり、人に依存してしまったり、不安になってしまったりっていうことが起きてくるから、現実としてはやっぱりそういう現実を自分が体験しなくちゃいけないっていうことになってくるってことなんですよね。やっぱり自己統合だね。自己統合が大事で、自己統合がある程度終わってくると、またね次のね面白いステップがあるってことに気がついたんですよね。これはねやっぱり気づいてる人もいるのかもしれないけど、やっぱりなんかワンネス体験というかさ、ワンネスの方に向かっていくんですよね。自己統合が終わった人っていうのは、終わったというか、ある程度自己統合が進んでくると、今度はワンネスの方に行くんですよね。なんかもう人類愛みたいな、そんなところになってくる、そういうことの活動をし始めるみたいな感じになるんじゃないかなと思うんですよね。なんか面白いなと思うんですけど、すいません、なんかいろんな話なんか今日何の話したかあれだけど、とにかくね自分自身の波動を整えることを本当コツコツとねやっていくと、本当に素晴らしい毎日が待っていると思いますので、やってみてください。ではまた。